こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。予算化された F3 戦闘機計画、今現在どれくらい進んでいるのか公表されることはなく、また機体のデザインも分かっていない。ガンダムができつつある現在、今関節を動かすテストが繰り返されているとの情報も、軍事用に使う目的ではなく、まだ展示用にとの考えのようだ。等身大のガンダムが動くと、アニメで見た光景が、いよいよ実物大にと想像してしまう。5ギガ回線が主流になると遠隔操作など、スピードが求められる世界が一気に一般へと広がる。このスピード感が軍事の世界でも一気に広がると感じている。いや、もう進んでいるのかもしれない。データリンクなどはもう一般で知られている世界とは違う世界と考えていいだろう。すべての装備品をデータリンクさせる。少ない人数での防衛が可能になる。F-35 戦闘機を導入しているが、人が乗ることなく操作も可能になる時代はそこまで来ているのかもしれない。安全面で人が乗り込んで操作する。パイロットも操作が多くなっているように感じる。パイロット育成など多くの課題も今後は出てくるだろう。今現在人が機体に乗り込むことで動かしているが、技術革新のスピードはかなり速い。そう遠くない時代。今導入している F-35 戦闘機が防衛のすべてを司る可能性もある。それでは詳しく見ていこう。F-22 ステルス戦闘機は世界最強と言われるステルス戦闘機です。今はアメリカ一国しか保有していませんが、実は F-35 ステルス戦闘機も F-22 に劣らない優れた戦闘機ということが広く知られるようになりました。この F-35 ステルス戦闘機、複数機揃えて編隊を組んで戦えば、その能力は倍以上どころか、5倍、10倍にもなると言われているのです。仮に F-35 同士で戦うことになったら、一体戦術的にはどんな戦い方になるでしょう。この F-35 には360度全方向の映像を見ることができるヘルメットを設置しています。全方向が見えるということは、視覚がないということですから、どの方角にどんな敵がいるのか、攻撃目標も見誤ることなく、的確に発見することができるということです。そもそも、戦闘機は一機単体で任務に当たることはありません。緊急発進、スクランブルでも、最低2機で編隊を組んで、飛び立っていくことになっています。近隣国との様々な問題で、スクランブル回数が近年とても増えているのが気になるところですが、この F-35 ステルス戦闘機がスクランブル発進する光景は将来的に現実のものになるのでしょうか？例えば、2機で編隊を組んだとします。この場合でも F-35 戦闘機同士がつながっているのです。ネットでつながっている F-35 は、機体数が増えても同じように、ネットでつながることが可能です。簡単に言えば、すべての F-35 ステルス戦闘機がつながることができるのです。ということは、万一敵機に追われていとしても、自分の苦境が味方にすぐわかるわけですから、援軍がやってきます。自分の仲間の機体、両機が背後に来てくれたとしたら、その場で敵にミサイルを発射することも可能になるのです。
自分の動きに合わせて仲間が攻撃できるということだと思います。つながることの重要性がお分かりかと思います。いちいちその度に無線で打つという作業は必要ないのです。以前のようにわざわざ通信をしなくてもネットでつながっているので行動の制約が少ないというわけです。また仲間の機体3機ぐらいで戦闘となったら、1機があたかも司令塔のようにすべての状況を把握してすべてのミサイルを制御することも可能なのです。言うまでもなく F-35 ステルス戦闘機は1機だけでもすごい能力がある機体ですが、2機3機と編隊を組むと様々な戦術を展開することができます。例えば、一機がおとり役になって敵戦隊を引きつけている間、もう一機はステルス行動に徹して、こっそりと地上目標に接近して、ミサイルを発射することも可能になるのです。F-35 ステルス戦闘機は、F-22 をしのぐステルス性を持つ機体と言われています。もちろん、レーダーも超強力、優秀なので、敵機や目標を探し当てることが可能になります。このレーダーを使用して、敵の周辺を分析し、状況をしっかりと把握した上で、地上の司令室に常に状況を通信します。と同時に、地上のイージス艦や潜水艦にも通信し、任務遂行時のタイムロスをなくしてしまうこともできるでしょう。これによって空と地上の連携がうまくいくだろうと推測されます。ただし F-35 がどれくらいのステルス性を持っているのかははっきりしていません。もちん国防に関わることなので分かっていても公開しないのかもしれませんね。ステルス性については現在テストを実施している状態と思われます。このステルス性についてはエピソードがあります。とある基地に予告もなく、いきなり着陸したという話があるそうです。日本のレーダー設備をかいくぐってしまう能力を F-35 ステルス戦闘機は持っているということです。すごい能力だと思われます。IT 時代コンピュータの進歩には目覚ましいものがあります。敵のコンピュータに撹乱されないよう各国のレーダー技術は発展向上しているはずです。しかし、それであっても、F-35 の突然の行動を発見することはできませんでした。F-35 ステルス戦闘機は使用目的をステルスに徹するのか、レーダーを使うのかで任務形態を変更することになるでしょう。単機ではなく、5機編隊を組めば、それこそ数多くの戦術が使えると思われます。実は日本でも、F-35 購入計画が発表されているのですが、緊張する近隣諸国との関係の中で、戦闘機の入れ替えが急務という状況に変わってきているようです。もちろん、旧式戦闘機でもまだまだ飛ぶことは可能です。しかし何回も言いましたが、周辺国との関係を考えると、F-35 ステルス戦闘機を導入して入れ替えることが一番の防衛になるし、抑止力にもつながるという考えがあります。大きな機体を集める F-35 ステルス戦闘機。それだけすごいということです。購入価格が高額なのは当然ですが、今後量産体制が確立し、価格が下がれば、もっと購入数を増やすことができるでしょう。